サイズオブについてご質問を頂戴しました。サイズオブ文字列リテラルの A ですねとすると、ダブルクォート A、ダブルクォート閉じは文字配列、そうです。はい、ぬる文字を入れて2バイトになります。そうですね。ただサイズオブカッコこの今のね文字列ダブルクォート A、ダブルクォート閉じ足す1とカッコ閉じ、こうすると8バイト、そうですね、64ビット版ですとポインターですから8バイト、サイズオブカッコの今度足す1じゃなくて文字リテラルのシングルクォートのですね A、 これも8バイト、そうですね、A、これは文字配列に何らかを加えるとダブルクォート A、 ダブルクォート閉じは文字列先頭へのポインターに変わるということですか。そうですね、ご質問の通りです。配列に何かを加えますとポインターの計算になりますよね。配列の足し算はないわけです。ですから足し算引き算でも構いませんね、そうするとポインターにするほかない、他の対処がないわけです。ですから、ポインターに変わる、おっしゃる通りですね。イント型でやってみようかな。イント型でこうしまして10、こうしますと10個の要素ですね、10個分の要素を持っている配列を指すポインター、そういう意味これだとして、0番地0というこれね、これだからアドレスのつもりです。ここちょっとややこしいでしょうかね。10個の要素を持つ配列を指すポインターだということにするというキャストを0番地をそうだとして、その中身配列ですね、これ全体的サイズオブこうしましょう、40、そうですね、イント型が4バイト、ビジュアルスタジオの C 言語 C++ におきましてイント型は4バイトとなっています。それが10個あるわけですから40、そうです。ではこれに足す0、どうでしょう、これは8です。64ビットに今してますからね、ポインターですから、ここまではこれ配列なんですよ。ここまでは配列に0を足すってできないですよね。となるとそれは配列ではなくて配列の先頭要素を指すポインターと見る、ポインターに0を足していると見る、そうするとポインターのサイズ8バイトと、こうなるわけですね。引くでもいいですね。まあここは関係がない、何を足そうが何を引こうが関係なくて8とこうなる。掛け算はどうでしょうか。掛け算ダメでしょ、それはね、なんだか分かんない、選んないじゃん、ポインター配列の掛け算できないしポインターの掛け算もできません。掛け算や割り算はできません。これはだから単純にエラーです。でも足すだとか引くだとかはできるわけです、ポインターに対しては。配列に対してはできません。ですからその配列は、その先頭要素を指すポインターなんだと見るってことです。で、改めてご質問を見ますと、これは文字配列に何かを加えると文字配列に限らないですね、配列です。
配列に何かを加えると、それはその配列の先頭要素を指すポインターなんだと解釈される。扱いが変わる、そういうことですね。2番目のご質問としまして、 MRLOCKを使用する際にMRLOCK10H をインクルードしていますが、 stdlib.h との違いはあるのでしょうか。って思いましたね。これは、この質問をいただきまして、そのご質問、その疑問点考えたことなかったなと思って調べたら、これ同じご質問出てますね。スタックオーバーフロー Difference between stdlib.h and MR6.h ね。それで MR6.h か stdlib.h か、まあだからどっちかをね、インクルードすることにより toget read をこの警告から逃れることができるんだと、警告を取り除くことができるんだと。それで I was wondering what the difference、何の違いが between these headers、 この両ヘッダーの違いは何だろうねと。それでこの答え見ましてね、これまたびっくりしちゃった。MR6.h はディプリケイテッドだよと。だからもうこれは非推奨だ。And quite Linux specific. Quite Linux specific. そして Unix specific となりますと、もうだからデファクトなあの標準ですね。Unix から出てますんで、みんなそれを真似した。標準規格というのは後から出てきましたんでね。規格が存在しない時から C 言語をまあやってますんでね、長年、stdlib.h なんだよと、これ本当はこっちなんだよとね。 MR63 っていうのはあの関数を意味します。括弧2となりますとシステムコール。まあそれでね、あ、そうだったのか、ディプリケイテッドだったかと。それで、はい、いつも使っています cppreference.com の C 言語の MRLOCK ということで見ましたら、はい、ですね、stdlib.h ですね、 MRLOCK10h って書いてないね、これ、どこにもないかな、ない、全く触れられてないと、そこでマイクロソフト社のページではどうなってるか、これあの必要なインクルード下の方に出てます。 required header、 あ、なるほどね。 Visual Studio におきましては、まあこっちでもいいし、こっちでもいいと、まあですんで規格はどうも、これあの規格に忠実だと思います。こちらのCPP リファレンスの記述は非常にあの細かく書かれている、規格がそうなんだと思います。でこちらのマイクロソフト社はだからビジュアルスタジオの C++、 C 言語コンパイラー、またはこれはもうずっと昔から MSC、 マイクロソフト C っていうコンパイラーがねありましたけど、そこからのつながりかとも思うわけですが、 MRLOCK でもいいという、まあもともとこうだったね、 MRLOCK だった、はい、そのようなわけですから、違いはあるのでしょうかということで、その事実上の違いはないと見ていいでしょう。 MRLOCK を使用するんだとなれば、MR6.h をインクルードしようが stdlib.h をインクルードしようが違いはないんだということができます。ただ規格によりますと MR6.h っていうものは、規格からは外されてるってことですね、ですので MR6.h 派なんですかそれみたいな、そういうコンパイラーが世の中にないとも言えない、ない
気がするだけで分かりません。なくても構わないわけです。誰かが新規に C 言語コンパイラーを作ってそこに MR6.H を含めないとして、それは規格に対する違反にはならないんだと。実際には非常に困るでしょうけど、困るでしょうから MR6.H を入れるでしょうけど、入れると思いますよ。そういうわけで違いはないないが、規格に基づくと MR6.H というのはないんだと。 MR6 を使用する際にどっちでもいいからインクルードしてねとは言ってないんだと。マイクロソフトはそう言っている、規格は言っていない、こういった違いとお考えいただいていいかと思います。お答えは以上になります。今回も大変有意義なご質問をいただきましてありがとうございました。また他の皆様もですね、何かお気づきのことがありましたら、ぜひコメント欄に、ご相談をお寄せください。それでは以上になります。ご覧いただきありがとうございました。